映画送り人のロングラン上映が決まり、主演の本木雅弘さんと滝田洋次郎監督が29日都内で舞台挨拶を行いました。映画はモントリオール世界映画祭グランプリなど数々の賞を受賞、10月28日現在で210万人を動員しています。本木さんは大ヒットを受けて感謝の言葉を述べました。どんなところにどういうふうに着地して、どんなところに行き着くのかっていうのは、本当にこう実際には手探り状態でやったというような感じで、でもそのこうなんか迷いというか、そういったものも、含めて、とてもこうなんか映画という撮影という一つのいい旅ができたような気がしてます。そして、この世界ダメになっても脳幹視で生きて いけるというそういうことも経験できたので、先行き心配ないかなというとにかく、申し訳ないぐらいに幸せです。ありがとうございました。海外でも評判となった送り人、ゆかりの地の女性たちも会場に駆けつけ、本木さん、滝田監督を祝福しました。